はい、皆さんお疲れ様です。宮田です。お久しぶりです。今日は蓮田のサービスエリアに来ています。でイベント終わってね、久々にねこういうまったりとしたね動画もいいかなっていうことでね、今ちょっとねさっき買ったね栃木のこのレモン牛乳というのをね今飲んでます。これめっちゃ美味しいんですよ。栃木といえばやっぱレモン牛乳です。です、はい。お、宮田さんですか。映していいし、動画映ってもいい人ですか。大丈夫です。あ、今視聴者さんがね今会いに来てくれました。今日2人目ですね。さっきもちょっとあのパーキングでご飯食ってる時ね会いに来てくれたんですけど、映していいっていうことなんで。こんにちは。あ、こんにちは。上から失礼いたします。あの僕もセノプロ仕様のトラック乗ってるんで、はい、もしよかったら。あ、トラックの運転手さんですか。そうですね、はい、乗ってきてるんですよね。あ、そこに止まってます。え、どんな行きます。あ、お願いします。ちょっと行きます。ちょっと急遽なんかセノプロ乗ってるらしいんで、ちょっと一回ちょっと行ってみます。よいしょ。よいしょ。今日トレーラー枠僕止めれたんですよ。かっこいいですね。でも、あ、ありがとうございます。ありがとうございます。この辺のねトラックが映るとね全部モザイクかけらなかったね。そうなんですね。そうなんですよ、いろいろちょっとあって。へえ、いいな。何トン車ですか。あ、僕4トン車なんですけど。4トンで、はい、セノプロ仕様。そうですね、はい。一応セノプロのちゃんとした仕様では1号車ですね。あ、1号車、はい、1号車初めて、はい。どこ止めてるんですか。まあ、これです。え、これですか。はい、あ、会社名も OK なんで。セノプロのマーク入ってるじゃないですか。あ、羽ね。そうですね、はい、これザラザラ。いや、これいいっすよね。僕も瀬野社長、瀬野さんに言うとこれ作ってもらおうかなと思って。最高ですね。え、はい、へえ、わあ、すごい。あ、これ歯止めもなんかこれおしゃれですね。一応みんなこんな感じですね。なんか吊り下げ式みたいになってる。これ下にあったら取れるみたいな感じですか。そうですね、ちょっとここ引っ掛けてちょっと破けちゃったんですけど、こんな感じで取れるんです。あ、でかいけど軽いんですね、意外に。めちゃくちゃ軽いっす。これおしゃれですね。いや、トレーラージャパンもこれどうですかね。いいんじゃないですか。これあのうちの社長も見てるんで。はい、あ、綺麗ですね。日本とか基本おしゃれ、あのいちいちおしゃれですね。いちいちおしゃれですね。すごいっす、最高っす。シャバンも OK ですか。あ、大丈夫っす。名古屋の、あ、自公式ナンバーで名古屋130カーの2110。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。セノプロ4トン1号車ですね。あ、ちゃんとした1号車ですね。要は上つけて、バーつけて。これでっかいですね。フォグランプついてるじゃないですか。これはあのプラガン両灯と、レーザーの。あ、レーザーの。これちなみに今光ります。あ、見えた。見えます。お願いします。やった。明るい方でじゃあちょっと光らせて。あ、はい、お願いします。あ、光ってますね。あ、めっちゃ明るいじゃないですか。これ走行中は使用禁止なんで。あ、だいぶ明るいですもんね。眩しすぎる。すごいな。これあれですね、街道のお邪魔虫って僕も持ってます。はい、ね、まあ、トライトル富士ですね。ね、あれ、また新たな視聴者さん。あ、どうぞ。今動画撮ってますけど、はい。カメラ全中に。あ、あの普段見出してもらってます。あ、視聴者さんですよ。今日見てて、たまたま。あ、ほんとだから。あ、もしかしてと思って。今日は3人目です。本当ですね。今ご飯食べて1人目、はい、2人目、ね、で3人目、なんかみんな集まってきますね。あそこでよく普段見るは見るんですけど、あの船橋の、はい、あの黒猫さんのとこ行ってますよ。あ、たまに、たまに行ってますね。あそこで会議してる時に、はい、あそこ一番入ってるんで。あ、ちょうど今このトラックね、瀬野プロさんのトラックちょっと撮らせてもらってて、ちょうど半分ぐらい止まってて、綺麗やなって。あ、じゃあ今度ここに棚を作る予定なんで。まだ何作るんですか。棚です。棚とかテーブル。あ、テーブル作るんですか。テーブル買ったんで1万円ぐらいの。まだちょっと制作中っす。めちゃめちゃやってますね。これなんか工事か。あの阪神高速のですよね。ちなみにこのマスク僕も同じの持ってます。あ、この僕のつけてるセノプロのマスクね。はい、買いました。
これこの間のイベントで2枚目もらいました。ああそうです。はい。幸せ行った時に買いました。あ、これ清見商工房、はい、ね。で、これもこちゃん、もこちゃんのイベントで1回ちょっとお会いしたの。つい最近土曜日もこちゃんと一緒におりました。行きたかったっすけどちょっと行けなかったんで。あー、なるほど。10周年記念者なんで、一応会社の。これがでもシェノプロっぽいですね、このね、この、このね、このあれ、囲いがね。汚い、掃除しないか。あー、ちょっとこっち立ってもらっていいですか。トラックのカスタムポイントって何かありますか。まあやっぱりこのこれは僕が社長に頼んで、はい、これはどうしてもつけてくれと。ああ、上のフォグランプは、はい、バーとこれはつけてほしい。自慢のところはやっぱその、まあそうですね、大型のフォグランプで、はい、そうですね。まあ、あとはちょっと可愛い系で中を内装はさすがに映しちゃダメですよね。いや、いいっすけど。いや、映ってあかん書類とか。ああ、まあまあそうですね。この遠目からこの行きましょうか。ちょっとなんかいろいろこうね、僕みたいにこうぬいぐるみっていうかね、ガチャガチャこうね、ポポーチくんとか見てますね。あ、これ何なんですかこれ。あ、これはあの初音ミクの、あ、GT の初音ミクのサンレースが好きなんで。へー、うん、ちゃんと赤塗りこれもそうですね、はい、なかなか。あ、これもね、赤塗りいいっすね、ま、これね。これはあの瀬野さんのセンスで。ああ、センスね。はい、なるほどなるほど。ねえ、これ Z さんのフィラーですね。これなんすか、これ。これ豚。あ、これ豚です。前のトラックから使ってる。すごいですね。ダンロップ、この間のイベントにはミシュランが来てましたけど。ちょっとライバル、ライバルが。後ろちょっと見ていいですか。うわ、これなんて読むんですか。これ西手商会です。西手商会、はい、あ、会社名ですか。あ、そうですね、はい、あ、会社名です。あ、なるほどなるほど。これをあれ、そうですね、大きくしてるんですよね。あ、そうですね。あ、で本来だったらこれがこれつく予定だったんですけど、はいはい、もう上にしてくれっつって。分厚いですねこれ。まあ、でもでかアルミなんで、まあ軽いっす。へえ、ここでかいのかっこいいじゃん。メッキが多い方がいいですね。そうですね。今動画撮ってなくて、写真ですけど。ああ、上慣れてる。はい、じゃあ、あの好きなポーズは。オッケー。すいません、撮影中。あ、いいいいいい。ありがとうございます。また声が見かけたら声がやさせてもらいます。はい、どうぞ。これから出発ですね。これから出発で、はい、船橋の方まで。ああ、了解。お気をつけて。じゃあこれいただきます。あ、ぜひとも飲んでください。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、西亭商会さん。はい、お名前は。あ、小俣と言います。あ、小俣さん、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。じゃあこれから出発ですか。そうですね、もうぼちぼち。あ、そうやったらもうどうせやから、この出発するこのシーンでも撮ってきましょうか。あ、ありがとうございます。すいません、はい、お願いします。これがエンディングということで。はい、またその前に宮田さんのトレーラーをちょっと写真と一緒に。あ、いいですよ、いいですよ、行きますか。はい、いいですよ、行きますか。はい、知り合いにもファンの方がいて、ファンの方がいて、あったぞって言って。あ、ちょっと自慢したのか。もう全然僕のでよかったら。今日はちょっと汚れてますけど、洗車できなかったんですよ。昨日、一昨日雨降りましたもんね。ねえ。でもいいですね。僕も結構本当、東名、新東名とかずっと結構走ってるんで、はい、あ、またどっかで見かけると思う。ねえ、こんなとこで会うとはね。ちょっと一枚写真。写真を撮ってる姿を僕が撮るっていうね。一緒に写真撮ってもらっていいですか。あ、写真ですか。あ、いいですよ。あ、暗い、見えると逆光かな。ちょうど逆光ですね。逆光ですか。逆光になると思う。トラック入ってないですけど、いいですか。あ、いいです。それだけ入ってる。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、それでは、
じゃあお気をつけて。そろそろ出発しますんです。あ、お仕事ですもんね。はい、はい、ではお気をつけて、はい、またお願いします。はい、行ってらっしゃい。あ、おはようございます。映っていいですか、動画。もうやがんない。大丈夫ですか。こんなとこで会うとは思わなかった。私が下ので。あ、ありがとうございます。ちょっとダメなんですね。ちょっとダメです。あ、ありがとうございます。いろんな人がね、あの会いに来てくれますね。はい、いってらっしゃい。